いかがでしたでしょうか。それでは第1章、ようこそ稲川花火大会へのスタートです。第1章ではカウントダウンとともにオープニングにふさわしい迫力ある演出です。ようこそ稲川花火大会へ。皆様カウントダウンをしたいと思いますので、ご一緒に大きな声で数えてください。数字花火が上がりますので、花火が開き数字が出た瞬間にカウントしてください。カウントは10から始まります。その後、ようこそ稲川花火大会へとともに第75回稲川花火大会の幕開けです。
春先の花々を咲かせる雨を表す新しい生命が謳歌する春と、新たな一歩を踏み出して経済が活性化していくことを記念して、色とりどりの雨を降らせます。彩りの花々と咲いかう。
皆様次に山梨県株式会社大気演歌本店様の青き飛行ボタンです。平和な世の中を願って皆様の心に残る花火でありますように。次に長野県信州演歌工業株式会社様の上り僕付万華鏡です。大正5年創業の弊社が培ってきた技術と経験を生かした至高の花火を今宵稲川上空で咲かせます。子供の頃楽しんだおもちゃの万華鏡をイメージした花火を作りました。どうぞ皆様楽しんでください。次に静岡県三円演歌株式会社様の6話です。花火が上空に開いたと同時に色が変化しながら6つの輪が出現します。4号玉という限られた空間に難易度の高い6個の輪が見える様子をお楽しみください。次に徳島県有限会社岸加工品製造所様のマーブルボタンレモン芯です。溢れる思いは無限大。時の流れ、思いを自写式発光で表現しました。どうぞご覧ください。次に佐賀県株式会社唐津演歌様の風に揺れる菜の花です。何かと気が重い世の中、ビタミンカラーの菜の花で元気と明るさをお届けします。どうぞよろしくお願いいたします。続きまして失礼いたしました。次に滋賀県株式会社柿の木花火工業様のありがとうのフラワーブーケです。カラフルな色合いを用いた星々で大きな花束を作りました。身近な人にはなかなか感謝の言葉は言えていないものですね。この花火が上がるときに言ってみてください。きっと大きな感謝の花束になりますよ。最後に関西エアポート株式会社様のコーポレートカラーであるブルーとピンクの色合いを用い、ブルー一色に染め上げたかと思えばウェーブしながら一瞬でピンクに変わるワクワクとドキドキの特殊演出をご覧ください。それでは関西エアポート株式会社特別協賛花火をお楽しみください。
次に池田市のそして最後に第75回の最終を飾る超特大スターマインです。超特大スターマインならではの迫力や色彩、ワイド感も過去最大級。ラストを飾る稲川の夜空を覆う金銀の大空中ナイアガラをご堪能ください。グランドフィナーレ、稲川の夜空を覆う金銀大空中ナイアガラ。
をもちまして第75回稲川花火大会のプログラムはすべて終了いたしました。